夕張、軽巡洋艦。夕張、ゆふまりは、日本海軍の軽巡洋艦。武器をすべて中心線上に配置し、2890トンの船体に5500トン型の軽巡洋艦と同等の砲尾雷槍を備え、航洋性能は5500トン型を超えた。当時、世界の海軍から注目され、設計者の平賀出大佐、当時の津将官の名を一躍有名にした。同型艦はない。艦名は二等巡洋艦の命名艦名である川の名に従い、北海道を流れる石狩川の支流である夕張川にちなんで名付けられた。性能初年。